じゃあ動かないそうですねベルトかもな。エンジンがかかるんですよね。ベルトでテンションがバウンドしてるかもしれないですね。まあちょっと見てみます。はい。ベルトとまあいった。あれあと何枚？こことここ。あ、もち。これが。ベルトは急にあれしたから。強制的に動かして持ってくるから。はい、まあ多分テンションだと思うので、まあちょっと見てみますけど。とりあえずこれだけ持っていこう。はい。動かして持ってくるから。はい。多分ベルトだと思うんだけど。よし。よし。結構深いね。よし。ちょっと待ってや。こうハンドルか。ちょっと待って。もうベルトはいいな。いいね。ベルトは大丈夫か。ちょっとじゃあかけてみるね。かけて少し前に進む。うん。ちょっとクラッチを踏んで。いいね。行くね。行くからね。声が回んない。あ、いや、多分ね、片っぽ回ってると思う。置くのが。向こうの遅いやつは回って、手前が回ってないよ。回ってない？そこはでも。回ってないで、その噛んでるやつが絡まるし。一回貼られてないのか、緩んでんのかわかんないけど。ちょっと待って、ね。今の中見てたら遅い。おかしかった。ちょっとじゃあ、これ持って行ってもらっていけ。これと、このカバーと。今見たら外が回ってない。向こうの内側が回ってる。あ、内側回ってた。内側回ってる。これと、ちょっと待ってね。内側。2本あるからね。今入れたこれ。ちょっと待ってね。これ線があるんだわ。あ、線がある。線取ってたごめんごめん。これ支障はないの。ごめんです。すいません。これはこっちにコースにないけど出ちゃう。こいつ手前が回ってないの分かるか。こいつと。あ、これもいけ。すいません。はい。外します。ちょっと待ってね。見てれば分かるよ。なんだね。エンジンが出てる。ちょっと待ってよ。これで。うん、あっちがいいね。エンジンもう一回。待って、これが片っぽ移動で。あ、そうか。そこは緩むでしょ。まだ下に追いついてないな。かけないの。あれこれあ、これこっちやった時か。じゃあ上げたんだ。これの場合でしょ。いや、です。上げたい下げたいけない。ちょっとかけるね。うん、いいよ、ちょっと待ってよ。あれ、なんでいけ？ちょっと引っかかったか。今かかってたの。
いいのいいの。早くなった。後ろになんか挟まってるわ。挟まってる。ああ、これだ。これが挟まってるわ。うん、この金属がちょっと待ってね。これ持ってて。大事だから。うん、これが曲がった。簡単なことやった。忘れてた。こっち行きますね。やばい。ちょっと車を前に出します。ここでしょう。まで持ってきますね。それが爪で引っかかってました。
戻す。ここなんですよね。ここもう一段上げるか。ちょっと戻して。どうけ。なんか万力とかで挟みたいけどな。万力とかで挟みたいけどな。もうある程度やな。ちょっとこれでやって一番下にあればまた苗を一回持ち上げようか。苗をどっか切れるかもしれない。切れるかな、切れるかもしれないです。あ、そうね、はい、これ僕持っとく。ちょっと待ってね。あ、OK です、OK。よし、はい、はい、下げました。ちょっとじゃあ僕はカバーをはめようかな。久々だったから缶に来なかった。左から2番目でした。ミッションばっかり気を取られてた。ニュートラじゃあれだったし。あ、いや、これ全部あげましょうか。また違いますね。下にも手を入れてするの。全体で一緒にグッと持ってもらうとダメやな。待って、ちょっと待ってくださいね。じゃあ、上げやすくします。すいません。これで、前の方にいけるでしょ。これでじゃあ。ではめ、あれボード置いて。もうだね。2段目にしますね。一番下あったんだっけ？一番下にありました、さっきは。2段目にして。俺だからちょっとここがあれやな。なんだけど。ちょっと曲がった分だけ短くなって、ちょっとこっちに引っ張れないですけど。グッて、あ、オッケーオッケーオッケー。ちょっと待ってくださいね。いい感じ。ちょっと回したいかな、場所が。はい。そこでいいですか。グッてもう一回引っ張ってもらって。OK です。ありがとうございます。これちょっと空回ししましょうか今。オッケー。あら、下がったね。下がった。ああ、不安で下がったね。ごめん。じゃあこれで待って、これでこう来て、よし、これで OK ですね。
これがあれかな。こいつ入れないといけないんだけど、もう一回ちょっと上げましょうか。あっちがどうやって OK。 あ、なんかここはおかしい。待って、ここに入るけん入らないか。あ、いや、やっぱ入る。 OK ですね。これでいいか。ここ変じゃないっけ。これでいいんだ。これで OK です。いや、ここさっき取ったから植え付けミスが起きるかも。最初ちょっとこの辺、ここ植えればいいかもしれないけどな。水が多かったからなんか浮いてたよ。ああ、水が多かったから。お、危ない危ない。やりきってたからな。まだなんてあんまりもう踏めばいいと思うけど、もう一回。二人ともさ、左右もなんか下があるか。上がる。あれ案内下げて。大丈夫だね。案内下げとかんと前のとね。だからあれバックモニターに流れ下がってるからね。下がった時にね、天井が見えるわけ。天井からの画面も出るから。多分衛星の方からさ、関係ない。いや、衛星じゃなくてね、あそこミラーについてる。ミラーについてるのもあるけどさ、ミラーにはよくじゃない。ミラーのまだ下がってないですよ。これでいい。向こう、あっちは上側に見えてくるかも。電話来た。また行くから。さっきのところけ。さっきのところ。あ、いや。
よし。この取り寄せて。これこうやったら、穴が右下ね。よし。難かってよこれ。マジで勝て。
よし、これで OK やな。よし、こっちはよかったつうか香川すいるな。やばい、カニやれる。急に出来上がった。
よし。いいね。ご視聴ありがとうございました。動画作成のモチベーションアップにつながりますので、もしよろしければチャンネル登録、高評価ボタンもよろしくお願いします。